下病ででヶ月ぐららいい前からするのはもう10年ぐらい前からなんか自分のパンキン病の症状を読むと薬ができるのがありましたね。<noise> えとこ,この私ですね、ベーキアで、えー、去年の夏に大物の筋肉をってたんですよ、あ<ー>それここの2、3か月で、右が月がってダメだめだと、こういうふうになって、左がパーキンソンで右が両方とも、両方ともです、パーキンソン。両方ともです。パーキンソン ちょっと確認したいですけど、はい、10年ぐらい前にパーキンソン病と言われたんですか言われたのは2、3ヶ月前10年前は何なんですか,ですかそのパーキンソン病らしき症状があったんであが出てきたのが10年ぐらい前で、はい、で15年ぐらい前からスネカが曲がってきて、はい、病名がついたのは2、3ヶ月前そうですで菌が登れなくなったのは2、3ヶ月前え菌が登なくなったのは、去年の12月までは菌に登っやってました それから1月2月は仕事ないですって言っちゃったら、ね、3月4月5月でもダメなっちゃうということあと喋り方もちょっとねおかしかったおかおしいんであのいつも女房に「何言ってる何言ってるって言われるんです。女房に「あれ取って」って言って「何を言って言われるんですよね。今日はちょっと緊張してますからこれだけ喋るんですけどもいつまでしたらもっともエペレケです。

らなななききゃいといけないってっりまますすすすのののののプログラムですよ、はい、で横になります向かいでのですでよ向こここ反対れ置右後ろこの方向これもこの方向。 これが重力バランス軸と言います。それに、死児骨。重力バランス軸がずれるには原因があります。それが他の骨です。それが死児骨と言います。そのトラブルが、左の第五子中足骨の、中,中足骨 A 部の内側、IA の声、ここです。ここを内側5度前っ,とって言っています。こ まずそこで、<や>まず座って、手をあげ、手を開いて。ああ、すごい。どうですか。あ開く。じゃあ、口で開いて。うん、上着の仕事に戻りたいと思うんですか。戻ります。戻りたいと思います。上着の、今、今のこの状態で、上着の仕事を戻るには、どういう状態になっていれば、戻れそうですか。 えと腰の痛みと残念ながら大丈夫です高いところに登れないっておっしゃったでしょはい登ってくださいで今日登ってたんですから怖いですもうこの高さでも今はもう怖いですから怖いです、うん、で登ってみてください,いどうですか

いおもう一回どうぞ山口さ下と OK いいですあちいいまです <laughs>